皆さんこんにちは。生体闇やびのみなくちです。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。大阪市西区から見えた20代の女性の方ですね。普段からいびきの方を描いているようで、肩が凝ったりとか腰が痛かったりとか、特にこの、そうですね、頭というか、からこの首の方にかけてたまにつったりするということもあるようです。で、朝起きた時に肩が凝ったりとか、首が痛かったり、頭が痛かったり、腰が痛かったり、あと痺れですね。あと疲労感とかもあります。かなりいっぱい症状ありますね。まあ20代って非常に若い方なんですけれども、こういった症状の方が悩みのようですね。で、いびきの方も書いているのでかなり気になっているようです。やっぱり若い方でも最近いびきかく人多いんですけれども、女性でもかなり増えてるような感じありますので、まあ、ちゃんと高さの方を膜で合わせてあげて、で寝返りとかもできるようになると、かなり首ですね、首のリラックスもできますので、朝起きた時のこの凝りとか痛みとかしびれ疲労感とかそういうのが出にくくなって、いびきとかもだいぶ出にくくなると思います。